11月4日にリリースされた勝利の女神ニケがかなりヤバい。翌日にセールスランキング1位を取ったのもすごいですが、そんなことより見てくださいこの背中。背中ったら背中揺れまくっております。この少女たちはニケというんですが、ニケが銃を撃つたびにブルブルと体が震えます。銃の反動とかなんですかね。なぜだか震えてます。いろんなキャラの後ろ姿をお見せしていきましょう。このラプチャーという敵に対して銃を撃つその勇姿、ゲーム内ではビューモードでいつでも見ることができます。このニケたちはなんと62名もいるんですが、彼女たちは敗北した人類の最後の希望、人間ではなくヒューマノイドで、全員美少女の姿で胸部装甲が発達している個体がなぜか多いのが特徴です。このゲーム勝利の女神ニケは彼女たちの新米指揮官となり、青臭い姿を見せながらニケたちにとても優しく接していき、好感度を上げ強く仕上げて強いボスを倒していく、そんなゲームとなります。今売れまくっているこのシューティング RPG、 ちょっと気になるなという方はコメント欄から本編へどうぞ。